もちもちとも違うむぎゅっとした感覚が太めになりながらあるっていうのがオンリーワンだと思います。うまいですね。いらっしゃいませ。うどんも美味しいし、天ぷらも美味しいし、めっちゃ来てます。昨日から S って書いてあるそのライフ仕様。お願いします。
うどんは何玉仕込まれるんですか？1回で120玉ぐらいなんで、2回分で240。これだし汁ですか？そうですね、かけだし。フィンがついてるんで余計火力が強いという湧きがいいよ。これがうどん用で。うどん用です。
こ
天ぷら。あ、ごめんなさい、これいきますね。後ろ。かき揚げと梅と梅干し2つ目ね。哲也さんのいいところって何かありますか？すべて美味しい。天ぷらが美味しい。お見せしたかったんです。はい、お待たせをいたしました。カマ揚げ、熱くなってます。すみません、一緒にさせてください。はい、すみません。おはようございます。うどん出ます。天ぷらかけて8つ、ご飯1個あります。お願いします。
んでます。肉玉カレー丼、熱く注文になります。お待たせをいたしました。肉玉カレーうどんとご飯ですね。はい。博多マンゴーですね。ビー三昧セット。いらっしゃいませ。ピザマン好きです。エビ三昧セット。こちらがぶっかけうどんの大盛りすだちトッピングとちくわとちくわですね。よく来られるんですか？そうですね。2、3回目ぐらいなんですけど、また行きたいねってなって。なんか哲也さんのいいところってありますか？麺がすごい弾力あって美味しいのと、天ぷらサクサクで全部美味しいっていうのがすごい魅力だなって思います。はい。野菜のぶっかけ冷や何？お願いします。飲んでます。一旦ぶっかけ熱中です。お願いします。うまい人うどん行きましょう。ぶっかけ熱中2つ目です。お願いします。いらっしゃいませ。お待たせしました。いいですか？ぶっかけの厚波2番さんで終わりです。私は週に1回ぐらい来てますね。おすすめのメニューみたいなのありますか？私はいつも冷たいおろしぶっかけを頼んでますね。冷たいのが好きですね。哲也さんのお好きな部分だったりしますか？私うどん好きで
結構全国食べ歩いてるんですけど、もちもちとも違うむぎゅっとした感覚が太めになりながらあるっていうのが特徴だと思いますね。オンリーワンだと思います。常にこう茹でながら打ってますし、うまいですね。エビチクかけ冷や。ありがとうございます。ありがとうございます。お待たせし
野菜天セットのかけ厚並です。ありがとうございます。お待たせいたしました。天ぷらうどん前から失礼します。で、カレーをプチ中村君とツーリングおはようございます。ぶっかけピア並みで、かきごぼです。はい、エビチクセット、ぶっかけの冷圧中1つ目です。はい。ありがとうございます。失礼します。哲也さんの好きなところってどういったところになるんですか？うどんも美味しいし、天ぷらも美味しいし、炊き込みご飯もめちゃめちゃ美味しいです。めっちゃ来てます。
様です。いらっしゃいませ。はい、かけやシチューのかきたまです。はい、お願いします。おはようございます。お待たせしました。かけうどん冷やとかき揚げでございます。